なるほどね。なるほど。俺こうやってちゃんと作って飲み比べてしたの初めてかもしんない。されども皆さん、本日もお疲れ様です。ということで今日も早速やっていきましょうか。そんな今回はビーフコンソメ。皆さん一度はスーパーとかデパートで見たことあると思います。割と僕も普段のお家で作る料理に非常に活用させてもらってます。こういった料理動画とかで使っていると、視聴者さんによってはね、市販のものより一から作りたいから作り方とか知りたい、プロなんだから出来合いのものではなくゼロから出汁を取って使った方がいいんじゃないかなんてね、声もちらほらいただいたりするんで、じゃあゼロから作るとどんな感じになるのかっていうのをちょっと今回やっていきますか。まずは市販のコンソメですね。どういった状態なのか改めて見てみましょう。お湯に溶くとこんな黄金色になってて、牛の旨味だったり香味野菜の風味とかが感じられて美味しいです。じゃあそんなコンソメ、どんな材料でどういった作り方をしていくのかというと、まずこんな感じで、だいぶ大きいお肉出てきましたね。牛すね肉です。この部位に関しては牛すね肉だけではなくてね、いろんなパターンで取ることもあるんですけど、今回は牛すね肉をチョイスしました。牛の骨であったり、あとは子牛の骨でベースを取っていくパターンというのもあります。そうか、ベースのお話ししないとですね、ここから作っていくんですけど、コンソメっていうのはまずざっくりですよ、一旦ブイヨンっていうのを取ります。これも出汁ですね。いろんな料理の、下支えになってくれる液体です。和食でいう、合わせだしとか、そういったところだと思ってもらえればいいと思うんですけど、ブイヨンっていうのは、いろんなもので取るんですけども、鶏でね取ることが割と多いです。レストランの多くはね、鶏をベースにブイヨンをこう常に持っておく。使いやすいんですよね。味としてもバランスが良くて、いろんな料理のこう深みを足してくれる、旨みを足してくれる。でこのコンソメも同じようにまずブイヨンを取るんですけど、そのブイヨンがですね、鶏をベースに取ることもあるんですけど、今回はビーフコンソメなので分かりやすくビーフでブイヨンを一旦取ります。これもね割と時間がかかるんですよ。いろんな作り方あるんで、本当これ1個の動画だけで全て説明しきるっていうのは難しいんですけど、まず水から沸かしてアクを取りますね。臭みとかがやっぱ強い状態なので、一度吹きこぼして、でもう一回火にかけていきます。でこれ水から炊いてるんですけど、焼くことが僕の経験では多いですね。この水から炊くっていうのは割とクラシックな古風なやり方と思ってもらってもいいのかなと。こんな感じで牛のすね、水から炊くとねものすごくアクが出るんですよ。もちろんすねに限った話ではなくて、牛の骨であったり、あとは牛の筋肉とかでブイヨンを取ったりもするんで、その時も同じですね。かなりアクが出てきます。まずこれをちゃんと取り除く作業が必要です。このアクをほったらかしにしておくと、個人的にはね、そのアクの雑味だったり臭みっていうのが液体にやっぱどうしても移ってしまって、途中からね取り除くっていうのがなんか難しいような気がするんですよね。やはり、最初の段階でしっかりと取り除いておきたい。でその間に香味野菜準備していきます。この香味野菜もいろんなバリエーションあるんですけど、オーソドックスなのは玉ねぎ、人参、セロリ、ニンニク、あとはローリエという香草を使ったり、人によってはトマトを入れたりとか、多少の違いはありますね。で香味野菜はね比較的大きめにカットして大丈夫だと思ってて、これなんでかっていうと、ブイヨンを煮出す時にある程度の時間は炊き込むんですよ。3時間とか
ものによってはね6時間とか7時間とか、やっぱ野菜がね崩れないぐらいのサイズ感で味を出したいんですよね。あんまりにも細かいと煮崩れて溶け出しちゃう。でそれが濁る原因だったり、必要以上に味を主張してしまったりとかする場合がありますからね。そういった理由で香味野菜のカットっていうのは大きめにします。はい。でさっき言ったローリエという香草ですね。タイムも家にあったんで、タイムとあとローズマリーで黒胡椒、これらをね入れるんですけど、人参の皮を剥いた部分もせっかくなんで巻き込みます。でペーパーでやってるんですけど、一般的にはポアローという、西洋ネギの青い部分でこれ同じようなことをします。ちょうどねポアローのその青い部分なかったんでペーパーで代用してるんですけど、それをこういった、紐ですねで中が飛び出さないように締めていきます。なんかちょっと丁寧にね縛ろうかなと思ったんですけど、やっぱ紙だからそんなに綺麗に縛れなくて、お店でやるときはもうちょっとぐるぐるぐるっと適当な感じにやったりはしますね。これはそんな気にしないでください。こうやってみるとね、まずブイヨンの時点でね結構な材料必要なんですよね。ご覧の通りお分かりになると思うんですけど、相当な香味野菜と牛肉もしくは、牛の骨ですね。ある程度アクが取れて、でもうほっといてもそんなにアクが目立つほど上がってこないな、上に上がってこないなって思ったら香味野菜入れてもらって大丈夫だと思います。でこの状態でゆっくりと味が出るまで、3時間とか4時間ぐらいは炊き込んでもいいと思います。それだけ長い時間炊き込んでいくから周りがこうカピカピになるんですよ、鍋の周りがね。そういうのもしっかりともったいないから、さっきみたいな、何ですか、ハケみたいなものがあればね、それでしっかりとこすって落とした方が仕事としては丁寧ですね。はい。でまずはざっとざるでこしちゃいます。この牛肉食べれる部位とか使ってる場合は味は抜けてしまってるんですけど、シチューだったりカレーだったりちょっと濃いめの煮込み系とかで再利用できるのでキープしておきます。はい。で先ほどざっとこしますって言ったんですけど、その後はこういった目の細かいざるでもう一度こします。これがブイヨンの完成ですね。フランス語でブイヨンドブッフと呼んだりします。そんな難しい意味はなくて牛のブイヨンということです。一旦しっかりと冷やして表面に油がこう浮いてきて固まるんで、それを取り除いて次の作業に行った方がいいんですけどね、ちょっとなるべくこの動画内で、仕事をね完結させたいので少し急ぎ足で次の作業行きます。より丁寧にやるのはちゃんと1日冷やして油を取り除くっていうのが大事ですね。他にもね理由があって、そのコンソメっていうのは卵白を使うんですよ。この後出てくるんですけど、その卵白っていうのがすごくポイントになってて、ブイヨンがあったかい状態で卵白と混ぜるとお分かりだと思うんですけどね、卵白が固まるんですよ。なので一旦ちゃんと冷ました方がいいっていう理由がありますね。さあそしてここからコンソメにしていくためにはクラリフィエっていう作業が必要になります。クラリフィエっていうのは澄んだ状態を意味するフランス語なんですけども、これがもうコンソメの代名詞と言っても過言じゃないですよね。で今カットしてるんですけど、野菜同じく、玉ねぎ、人参、セロリをベースにみじん切りにします。材料がさっきのブイヨンとかぶるね部分があるんですけど、よりこう香味野菜の旨味とか甘みっていうのもプラスしていくためにこの材料を使います。これがスタンダードなやり方の一つだと思うんですけど、これねシェフによってはもう香味野菜を使わないで、この後ひき肉が登場するんですけど、ひき肉と卵白だけ使うっていう場合もあります。ここら辺はねそのシェフのやり方とか好みによって分かれてくる部分だと思うんですけど、いわゆる教科書的なやり方を説明するのであれば、またね同じような香味野菜をここで使っていくということですね。でこの細かくみじん切りにするのにも意味が
ありまして、僕が理解している範囲ではコンソメってそんなに長時間炊かないんですよ、ここからは。なので短時間で味を出し切るためにこういったみじん切りのサイズにする。あとは、ひき肉とですねこう絡みやすく、卵白やひき肉と絡みやすくさせるためにこれぐらいのサイズ感がちょうどいいっていうところですね。さあ、そしてお次に卵白、ものすごい重要です。これがブイヨンに含まれてるお肉から出てきた、あとは野菜から出てきた不純物っていうのを全部吸着させて、綺麗な澄んだ状態を作ってくれます。さあ、そしたらひき肉の準備ですね。ひき肉もなるべく赤身がしっかりした部分を使った方がいいと思います。油が多いとね、コンソメがやっぱどうしても油っぽくなっちゃうので、可能であれば赤身質なところを使用してしっかりと練りましょう。理由はタンパク質を出してまとまりを作りたいからですね。特にミオシンとかそういった粘性のタンパク質が出ると、この卵白だったり香味野菜、アクとかをねしっかりとこう抱え込みやすくすると思うんですよね。どこまでこう数字として、その根拠を説明できるかっていうのは何とも言い切れない部分であるんですけど、自分のね今までの経験でそんな感じがします。で、卵白がねちょっとこう混ざりづらいんで、卵白はしっかりと混ぜましょう。卵白しっかり混ざったなっていうのが、確信できたら、さっきのブイヨンここに入れてしっかりと全体になじませていきます。だいぶね見た目としてはこの状態だととても綺麗なものではないんですけどね、ここから火を入れていくとね信じられないぐらい綺麗な液体が出来上がっていきます。で、ここもだいぶ慎重になった方がいいですね。弱火、ちょっと中火寄りの弱火ぐらいで、ゴムベラとか木ベラ使って鍋底をこうかいていきます。中央を起点に全体の底をかくようなイメージなんですけど、まず、この表面っていうのは卵白で蓋されるような状態になります。ラフトって呼ばれるんですけど、このラフトを作るのが重要で、真ん中に穴を開けるんですけど、ラフトが不純物を捕まえながらこう循環するんですね。そのラフトの対流をコントロールするために真ん中に穴を開けるんですね。これがねないとね、横から変に圧力がこう集中してしまって卵白が決壊したりとかする場合があります。そうするとせっかくこう綺麗なね、もうだいぶ綺麗になってきましたよね。この綺麗なコンソメが、台無しになってしまうということなんですね。で、ブイヨンを水から炊いてたので、そんな思ってたほど黄金色になってなかったため、ちょっと焦がした玉ねぎプラスして色付けをしました。本来だったらねこんなことする必要もなく、上手に黄金色にできる人もいるとは思うんですけど、こういったパターンもあるということで、ちょっと知っておいてもらえたらなと。はい、こんな感じで、ラフトがね綺麗に形成できて、沸くか沸かないかぐらいの状態で1時間もすれば味が出ると思いますから、そこからさらにねこういった感じで紙で何重にもしてざるも2枚ぐらいかましてこしていきます。これも慎重にやった方がいいですね。そうしないと濁っちゃうんですよね、ちょっとした部分で雑になっちゃうと。で、最初鍋底をゴムベラとか木ベラで引っかいてたと思うんですけど、そうしないと鍋底にね卵白がね固まっちゃうんですよね。それを避けるために、鍋底をかいてましたっていう説明してなかったと思うんで、さあなんとなく形が見えてきたんじゃないですか。これがね正真正銘ナチュラルなコンソメです。だいぶ急ぎ足で作ったんですけどね、6、7時間かかりました。よし。はい、ということで、こっちが市販のビーフコンソメですね。これ使ったやつです。で、こっちがこれから入れるやつがですね、お手製の方ですね。色としてはこんな感じの差があるのか。
じゃあ味見てみましょうか。どれぐらいね違うのかっていうね。なるほどね。なるほどね。なるほど。俺こうやってちゃんと作って飲み比べてしたの初めてかもしんない。まあね、この両者香りが違いますね。こっちの方が野菜の甘い香りと、牛の旨味っていうのがしっかりある。で、こっちはそれらをこうバランスよくねお手頃に仕上げたっていう感じの味ですかね。まあこうね改めて飲み比べてみると味は違うんですけど、やっぱねすごくよく作られてると思うんですよね、この市販のやつっていうのは。まあ僕とか他のフランス料理のシェフとかはお店にもよるとは思うんですけど、コンソメってもうとんでもない量を今まで作ってきてるんで、そりゃ飲みゃ違いがわかるんですよ。わからないとちょっと、まずいんじゃないかなとも思うし、体で覚えてる部分があるんで、匂い嗅いだ時にこれがその素材から作ってるものか市販のものかっていうのはまあある程度はわかるかなっていう。色は別にこれに寄せようと思えばこういう色にはできるっていうのはあります。今回紹介したのがだいぶこうクラシカルな、お肉自体も、焼かないで水から炊いてっていう色なんで、やっぱどうしてもねこういうもうほんと水に少し色がついたような、お茶みたいな感じの色合いになりますね。今回の紹介したやり方以外に肉を焼いたり、ローストかけたりして香ばしい風味っていうのをしっかりと際立たせたコンソメっていうのを作ればもうちょっとこっち寄りになりますね。実際お店とかも正直色としてはこっち側に仕上がることが僕は多いかなっていうところですかね。でも市販のやつ面白いのが意外とね表面に油が浮いてるんですよね。これなんかオイルかなんか入れてんのかな。冷えるとなんか白く固まるし上が。でこっちの方もオイルは当然脂質はあるんですけど、牛の油とかがでも極力取り除いてる状態なんで、もうほんとクリアな状態ですね。いや面白いな。なんかちゃんとこんな風に作り分けたことなかったな。なんかね作る前までは絶対的にもう全然違うよはっきり言ってっていう感じだったんですよ。日頃ね家ではお世話にはなってますし、こっちはね本職の方で作りまくる味なんで、いや全然違うでしょっていう感じだったんですけど、こうやってね並べてみるとね、さっきもちょっとお話したんですけどね、やっぱよくできてますよ。全く同じ材料をね、今僕が見せた動画のような材料を使ってるわけではないと思うんですけど、そんなのやってたら料理作ってる場合じゃないじゃないですか。主食作ってらんないじゃないですか。これ一つにこれだけの時間と手間かかっちゃうんで、素晴らしいですよね。これパッとねお湯で溶かしてこういうのが出来上がるっていうのは、こういうのを作れるっていうのは素晴らしいのと、やっぱそれをねちゃんと一から作れる料理人たちっていうのも本当素晴らしいなっていう風にねこうやって作りながらね思いますね。そもそもが違うじゃないですか。求めるものがファミリーカーでいろんな人に使ってもらうために作られた車っていうのと、とにかく速さを極めるレーシングカーみたいな、そのなんか極端さっていうのがここにあると思うんですよね。久々になんか家でゆっくりコンソメなんて作ってみたんですけどね、作りながらちょっと教えてもらった先輩や、師匠とかね、切磋琢磨したライバルたちのことをね、なんかこう柄にもなく思いながらなんか作っちゃいましたね。いいもんですね、こういうのは。というわけで今回はコンソメ、ビーフコンソメの市販っていうものを実際にちゃんと作るとどうなるのかっていう動画でしたね。これもね一つの参考にしてもらえたらと思います。それじゃまた。